風に乗る船。昔々、ある小さな村に、好奇心旺盛な兄弟が住んでいました。兄の健太と妹のゆいは、毎日のように冒険を夢見ていました。ある日、彼らは村の外れにある古い倉庫で、埃をかぶった古い船を見つけました。その船はとてもユニークで、大きな帆がついていて、まるで空を飛べそうな雰囲気でした。これ、何かな？ゆいが小さな手で帆を撫でながら言いました。これ羽、風に乗る船だよ。健太は目を輝かせて答えました。本当に空を飛べるの？ゆいは疑問に思いました。試してみようよ。と健太は提案しました。兄弟は船に乗り込み、風が吹くのを待ちました。すると、不思議なことに、船はゆっくりと浮き上がり始めたのです。ゆいは少し怖がりましたが、健太は手を握り、大丈夫、一緒にいるからね、と励ましました。船はどんどん高く上がり、やがて雲の上を滑るように飛び始めました。兄弟は驚きと喜びで叫びました。わーい、本当に飛んでる。空の旅が始まった兄弟は、船を操りながら、空の王国を目指しました。風が彼らを優しく押し、船は雲の間をすり抜けていきます。健太とゆいは、空に浮かぶ色とりどりの鳥や、遠くに見える山々に目を奪われました。見て、ゆい、あそこに虹が、健太が指さしました。きれいだね。ゆいは笑顔で答えました。しかし、突然、風が強くなり、船は大きく揺れ始めました。大丈夫？健太が心配そうにゆいを見ました。でもちょっと怖いよ。ゆいは小さな声で言いました。大丈夫だよ。僕が守るから。健太は勇敢に言いました。そして、兄弟は手を取り合い、船を安定させようとしました。この試練を乗り越えたとき、ゆいは自分の怖がりを克服できることに気づきました。健太、ありがとう。勇気を出してよかったよ。とゆいは言いました。ゆいが勇気を出したからだよ。一緒に頑張ったね。と健太は妹を褒めました。船はさらに高く、空の王国に近づいていきました。兄弟は、空の王国の入り口に見える大きな門を目指しました。門は金色に輝いており、まるで太陽のようでした。わあ、あれが空の王国の門なのかな？ゆいが目を輝かせて言いました。そうだね。きっと素晴らしい場所が待っているよ。健太はワクワクしながら答えました。兄弟は門に近づくと、突然、門が開き、宙から優しい声が聞こえてきました。ようこそ、風に乗る船の勇敢な旅人たちよ。こんにちは。ゆいは元気よく答えました。こんにちは。私たちは空の王国を見に来ました。健太も続けました。声の主は、空の王国の案内人でした。彼は兄弟を王国の中へと招き入れ、空の王国の美しさと不思議を紹介し始めました。兄弟は目を丸くして、そのすべてに感動しました。案内人は兄弟を王国の中心にある広場へと連れて行きました。そこには、色とりどりの花が咲き乱れ、空中に浮かぶ噴水がキラキラと輝いていました。子供たちが笑いながら追いかけっこをしており、
その楽しそうな声が空中に響いていました。ここは子供たちが遊ぶ場所だよ。君たちも一緒に遊んでみない？案内人が提案しました。やってみたい。ゆいは目を輝かせて答えました。健太とゆいは子供たちと一緒になって追いかけっこを始めました。ゆいは最初はついていけなかったけれど、健太が手を引いてくれたおかげですぐに楽しさに夢中になりました。ほら、ゆい、早く。健太が笑いながら言いました。待って、健太。ゆいも笑いながら追いかけました。遊び疲れた後、案内人は兄弟を王国の図書館へと案内しました。そこには空の歴史や動植物について書かれた本がたくさんありました。これらの本は空の王国の知識を集めたものだよ。好きな本を読んでみてね、と案内人が言いました。健太とゆいは興味深く本を手に取り、読み始めました。ゆいは特に空を飛ぶ鳥たちについて書かれた本に夢中になりました。健太、見て、この鳥、きれいだね。ゆいが絵本を指さしながら言いました。本当だね。空の王国にはきれいな鳥がたくさんいるんだね。と健太が答えました。案内人に導かれ、兄弟は空の王国の図書館を後にしました。次に案内されたのは、王国の最も高い塔の頂上にある展望台でした。そこからは、王国全体が一望できるはずでした。しかし、塔の途中で、突然の強風が船を揺さぶり、兄弟はバランスを崩してしまいました。大丈夫かい？案内人が心配そうに尋ねました。でも、風が強すぎるね。健太が答えながら、ゆいの手をしっかりと握りました。ここは風の通り道なんだ。でも、心配しないで。この塔は、風を制御する力があるんだよ。と案内人が説明しました。案内人は不思議な呪文を唱えると、風が穏やかになり、船は再び安定しました。兄弟は安堵の息をつきながら、展望台に到着しました。そこから見える景色は息を飲むほど美しく、兄弟はしばし言葉を失いました。わあ、こんなに広い世界があったなんて、ゆいが感動して言いました。ねえ、ゆい、怖がりを克服できたんだから、これからはもっとたくさんの冒険ができるね、と健太が妹に微笑みかけました。しかし、その時、遠くの空に暗雲が立ち込め始めました。案内人の表情も一変し、これは嵐の予兆だ。早く安全な場所に避難しないと、と言いました。兄弟は急いで塔を降り、案内人について安全な場所へと向かいました。この突然の嵐は、兄弟にとって新たな試練となりました。案内人にせかされるように、健太とゆいは風を避けるための隠れ家へと走りました。空の王国では、嵐が来るとみんなが安全な場所に集まるのです。隠れ家には、暖かい光が満ちており、柔らかいクッションが敷かれていました。ここなら大丈夫だよ。嵐が過ぎ去るまで、ここで待とうね、と案内人が言いました。はい、ありがとうございます。と健太とゆいは一緒に答えました。嵐の音は外で轟いていましたが、兄弟は隠れ家の中で安心していました。そして、
この冒険を通じて、ゆいは自分の怖がりを克服し、健太は妹を守る勇気を持つことができました。健太、今日は本当に楽しかったよ。怖いこともあったけど、一緒にいれば大丈夫だね、とゆいが言いました。ゆい、僕たちはいつも一緒だよ。これからもたくさんの冒険をしようね、と健太が妹に約束しました。やがて、嵐は静まり、空の王国は再び平和な光に包まれました。兄弟は手を取り合って外に出て、空の王国の美しい景色をもう一度眺めました。そして、二人は家に帰るために、再び風に乗る船に乗り込みました。また来るね、ゆいが王国に向かって手を振りました。ありがとう、素晴らしい時間を、健太も感謝の言葉を述べました。船はゆっくりと村へと降りていき、兄弟は新しい友達との思い出と、勇気と冒険の心を胸に、家路に着きました。おしまい。